SNS で20万保存されたくびれヘアの巻き方になります。皆さんこんにちは、渡辺です。今回は SNS でなんと20万保存されたこう左右対称に巻けるくびれヘアのご紹介です。このね、やっぱくびれヘア結構やられる方って多いかなと思うんですけど、ご自身でやった時ってなんか左右対称にやるのって結構難しかったりとかしませんか？今日のこのテクニックは誰でも簡単に左右対称に巻けて、でなおかつね、綺麗な形になってくれるので、こうね、こういうふうなこうくびれになってくれるので、ぜひね、あのくびれヘアいつもやっててうまくね左右対称にならない方、この方法面白いと思うのでぜひやってみてください。それでは早速動画をどうぞ。はい、ということで始めていきます。ちょっとね、前髪は分かりやすいようにちょっと止めてます。で、取る位置なんですけど、耳よりも少し前ぐらい、このぐらいの位置の髪の毛を取って巻いていきます。で、今回32ミリの固定で巻いていきます。で、ちょっと前に引き出しながら、斜め前ですね、斜め前に引き出して外に向かって巻いていきます。で、このパカパカが前に来るような感じで後ろに向かって一回転させます。で、なるべくね、根元の方から巻くようにしてください。このあたりぐらいで、このまま後ろに一回転固定をさせます。こんな感じで、で一回転させて少し時間を置いたら、下に向かってゆっくり抜いていく。こういう感じです。反対側も同様にやっていきます。右から前ぐらいの髪の毛を取って、ここを巻いていきます。少しね、前に向かって引き出して、またパカパカが前に来るような感じに後ろに向かって一回転入れます。で、なるべく根元の方に巻いて、このまま固定を後ろに一回転させます。この時やけどに注意してください。で、そのまま下に向かってゆっくりと外していく。すると同じような感じになりますね。巻き終わったら櫛でちょっと溶かしていきます。ちょっともみあげの今髪の毛があるんですけど、これをちょっと無視していただいて、ちょっと分かりやすいようにすると、ここのくびれがこう出てきてるの分かりますかね。こう櫛で溶かすと結構ね、綺麗に出てきます。で、巻いた後すぐほぐすんじゃなくて、こう両サイド巻いて、で崩してあげる方が結構ね、カールの持ち良かったりもするので、こんな感じだとここにこうくびれが出てきます。反対側もちょっとね、もみあげの部分は後ろにやっていくと、どうですかね、こういうくびれが出てるようなヘアスタイルになるかなと思います。あとはね、まあ、前髪の部分とかを外して、結構こう、このくびれ感が出たような感じに見えるかなと思います。はい、ということでこんな感じでご紹介させていただきました。ね、やり方は結構シンプルです。こう前に引き出して、固定の角度をね、ちょっとハの字みたいな感じで両方入れて、で固定を一回転させる後ろに、もうたったそれだけです。で、なるべくね、根元ぐらいの位置で巻いてあげると、結構ね、外してこう溶かしていくと形が両サイド均等になってきてくれるので、僕もね、お客様でたまにやるんですけど、ね、教える時だったりとかに、結構ねこれをやると皆さんね、自分でできたっていう風に言っていただけるので、ぜひね、皆さんもよかったらこの方法を試してみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。